ブンブン。ハロー YouTube。 どうもマサルです。今回は USB タイプのピンマイク、中でもかなり人気が高いこちらのサンワサプライのものをご紹介したいと思います。今画面に表示しているのが今回ご紹介しますピンマイクの外観になります。ピンマイクですので、ヘッド部分はこのようなネクタイピンのようなもので胸元に固定することができるタイプになっています。そして一般的なピンマイクはもう片方がいわゆるオーディオ端子となっていることがほとんどなんですが、このモデルは USB タイプになります。ですのでパソコンと組み合わせて使う場合は原因などもある程度確保することができ、使いやすいモデルとなっています。なおパソコンに接続する USB 端子側には 3.5i のオーディオ端子が搭載されており、こちらにヘッドホンやイヤホンなどを接続することによって音声を自分で確認することもできます。主な仕様としてはこちら、端子は USB-A コネクタ、規格としましては USB2.0 接続になります。このマイク部分につきましては小型ではありますが、コンデンサータイプのマイクになります。指向性は全指向性となりますので、つけていますと口元の声はもちろんのこと、部屋の中の音声などもある程度は集合してしまいますので、あまり騒がしい場所で使うというのは向いてない製品ではあります。マイクですのでどのぐらいの周波数帯域に対応しているか気になる方も多いかと思いますが、意外と対応している帯域が広く、 50Hz から 18000Hz となっています。高機能なプロ向けのマイクでも 20Hz から 20000Hz までというものが多いので、このピンマイクでここまでの周波数帯域をカバーしているというのはまあまあ性能が高いと言えます。入力感度につきましては 30dB、インピーダンスは 1kΩ、 動作電圧につきましては USB の 5V から給電しますので、特に電源等は必要はありません。また意外と便利なのはケーブル長で、ケーブル長が 2m ありますので、パソコンから少し離れた位置で話すというようなこともできるようになっています。ではもう少しこの製品特徴などを詳しくご紹介していきたいと思います。まずは何といってもピンマイクということで、このように胸元に接続し、なおかつケーブル長も2メートルと長いため、特にリモート会議などそういった場面で使うにも役に立つ製品となります。また USB タイプのマイクの中では特に評価が高いモデルで、マサルも過去にこういったもの何個か購入しましたが、評価が低いものというのは音量も小さく、あまりクリアに音声を取ることができず、結局今では全く使っていません。一方このマイクは価格も比較的手頃なマイクでありながら評価も高く、安心して購入できるのではないかと思います。なお価格につきましてはこちらに掲載されている通り3980円とかなり安い製品になっています。会議はもちろんのこと、パソコンで何か動画にアフレコで音声を吹き込むというような場面でも使えるモデルですので、様々な用途で使いやすいようになっています。スタンドに固定するタイプのいわゆる大型のコンデンサーマイクとは違い、胸元に固定できますので口との距離も一定に保つことができ、またヘッドセットマイクのように息がかかってノイズが乗ってしまうという心配もなく、これはこれで使いやすいモデルになっています。あと本体には 3.5i のオーディオ端子も付いていますので、そちらにヘッドホンなどを接続しますと自分の声を聞くこともできます。なのでこれさえつないでおけばテレビ会議に使うこともでき、特に今テレビ会議などの需要も多く、こういった製品持っていると便利なのではないかと思います。例えばもうすでにヘッドセットマイクを持っているという方の場合は購入する必要はないかもしれませんが、自宅にあるのが何かイヤホンでヘッドセットマイクは持っていないという場合、今持っているお気に入りのヘッドホンとこのマイクを組み合わせて使うこともでき、こういった組み合わせが高音質で
相手の声を聞くこともでき、なおかつ自分の声もきちんと伝えることができるということで、使いやすい構成かと思います。特にドライバーのインストールも必要なく、基本的にはパソコンに接続すればすぐに使えるというものになっていますので、設定が苦手という方にでも使いやすいモデルになっています。まだまだ Windows の場合ですと、USB 端子も Type A の方が多く、この製品もちゃんと Windows で標準である Type A 端子になっていますので、接続につきましてもほぼ問題はないかと思います。なお、Mac の方は Type A 端子が廃止されてしまいましたが、Type C への変換アダプターを使うことによって Mac にも接続することができますので、MacBook、MacBook Pro でビデオ会議をしたいという方も変換アダプターさえ購入すれば Mac でも問題なく使うことができます。ということで今回は Amazon でもかなり評価の高い USB 式のピンマイクをご紹介しました。この手のマイクは Amazon でも多数販売されていますが、バーセルが過去に購入したモデル、それからその他のモデルもほとんどがあまり評価が高くなく、実際に購入して使ってみても音声をクリアに録音することはできなかったりとかなり不満があります。一方でこのモデルは評価も高く、かなり安心して購入できるモデルかと思います。なおピンマイクの中では、今回ご紹介した USB タイプのピンマイクも音質としては決して悪くはないものの、やはり音質にこだわる場合はある程度サイズのあるコンデンサーマイクがかなりおすすめです。そこで最後にコンデンサーマイクでおすすめのモデルをご紹介しておきたいと思います。今画面に表示しているのは Amazon のコンデンサーマイク売れ筋ランキングの方になります。やはり売れ筋としましては、先日ご紹介しましたこちら HyperX のソロキャストという小型のコンデンサーマイク、こちらもかなり売れているようです。ただ実際に購入していろいろと検証を行った結果、音質につきましてはコンデンサーマイクの割にはそこまで良くないという印象を持っています。やはり何といってもおすすめできるモデルは、現在マサルもかなりの間愛用していますこちらブルーの EATX というモデル、このモデルがかなりおすすめです。ブルーの EAT シリーズはどれもおすすめではあるもの、やはり最上位機種である2万6000円程度するこの EATX は、本体の中に内蔵されているオーディオインターフェースの性能もいいのか、高音質で割とクリアに音声を取ることができます。もちろんもっとスペックの高いマイクがいいというならば、いわゆるキャノン端子 XLR 端子を搭載したマイクを購入し、オーディオインターフェースを介してパソコンに接続するというのが一番音質的には優れているんですが、 USB で簡単に接続でき、そして手軽に使えるという意味ではこの EATX が最もおすすめかと思います。さすがにピンマイクと比べてしまいますとサイズが大きく、机の上に置いてしまっても邪魔になってしまったりするんですが、それでも音質を重視して選びたいという方の場合はピンマイクよりもこういったある程度サイズのあるコンデンサーマイク、特に EATX などはおすすめです。ということで今回は USB 接続タイプのおすすめのピンマイク、そして最後におすすめのコンデンサーマイクにつきましてご紹介しました。なお今回ご紹介した商品につきましては販売ページのリンクを動画の概要欄の方に貼っておきます。もし気になる製品があるようならば、概要欄のリンク先の方からチェックしてみてください。今回は以上です。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。